確かにあんまりいないタイプの美人だけどな、ノエル先生。ああ、いたいた、ちょっといい、イシキ君。あら、口から心臓でも吐き出しそうな顔なのね。何かいけないことでも考えていたのかしら。いえ、そういうわけでは決して。あの、それより何でしょうか、ノエル先生。ノエル先生という響きはいいものね。先輩って呼ばれるよりずっといいわ。日本にはまだ慣れていなくて不安だったけど、あなたみたいに純朴な子に先生って呼ばれるのは癖になりそう。背徳的でちょっとドキドキしちゃうもの。あの、ノエル先生、ちょっと近いんですけど。気にしないで。というか、こういう時は鈍いふりをして黙っているものよ。ほらね、私の首筋綺麗でしょ。そう警戒しないで。ただ指と指を重ねるだけ。体温を伝えるだけ。私の体を預けるだけ。そう、あなたに私を食べてもらいたいだけ。ほら、心音だけでとろけてしまうでしょ。だから忘れて、あなたを忘れて、邪魔なものは全部取ってしまえばいいの。その建前も、そのメガネも。なんて、新任記念の冗談でした。日本風に言うと、ちょっとしたスキンシップじゃなくて名刺交換。どっちにしてもまだまだ形だけの付き合いってことね、私たち。冗談って、ノエル先生。そもそも要は何なんですか。俺を探してたような口ぶりでしたけど。ああ、それはもういいの。ちょっと手伝ってもらいたいことがあっただけ。それももう終わったわ。それじゃあさようなら、しきくん。富山先生みたいにならないよう気をつけて帰ってね。ノエル先生。富山先生みたいにってどんなです？富山先生はね、昨日お亡くなりになったのよ。公園の外れで体の半分が焼け落ちていたんだって。